どれにしようかな。材料はっと。
に行こうかな。出発ですね。どこに向かいますか？さ、出かけるわよ。よく来たね。いらっしゃい。増やしたいもん。これでいい？じゃ、始めるよ。バッチリだね。ねめのもの。ずいぶん冷えるな。ま、動いてりゃ温まるだろう。みんな、戦闘準備。あれって、オーラの弱点？あそこを狙えば壊せるかも。ソフィーさん、後ろを任せて。これを使おう。これとか効きそう。どうやらあそこが弱点みてえだな。あとに続けね。俺にやらせてくれ。てみせる。あいつのオーラ打ち破れそうだぜ。これでどうだ。ディーボルト援護します。
ということか。弱いところがあるな。ルビーさん、後ろを任せて。狙えるか。これでいっけー。これを食らえ。うん、楽勝楽勝。これって素材だよな。これをここにっと。一瞬で晴れにできるって便利だな。元の世界でもできればいいのに。えい、見つけた。錬金術に必要不可欠です。たとえ重くてもおろそかにはできません。えい、えい、脅威がありませんね。オーラが弱いところがある。ソフィーさん、後ろを任せて。狙えるか。これでバッチリだよ。これを食らえ。うん、楽勝楽勝。売れないんだよね。てやん、てやん、てやん。これでいい。せー
お、素材発見。この調子でどんどん集めるわよ。てやん、はい、よし、頑張っていこう。オーラが薄い。あそこが弱点だ。背中は任せろ、ソフィー。私が行こうか。後ろにいるからな、クラフター。クラフター、そのまま行け。これなら。イカズチよ、敵を貫け。ソフィー、後に続くぞ。ソフィー、背中は任せて。いけー、どうだ。これは熱いわよ。これでどう。錬金術師に挑むやつは愚か愚かなんてね。えい、水って結構使うんだよね。よいしょ。どんなものか聞かれると説明に困るんですよね。てやん、てやん、あった、てやん、これでいいんだよね。てやん、えい、えい、これなら楽勝だね。あれって、オーラのチャットフィーさん、後ろを任せて。ソフィー、後に続くぞ。攻撃、どうだ。くらえ。あ、弱点ポイントを見つけたかも。後ろに続くぜ、ライゼル。これは熱いわよ。ほら、しねえよ。重ね。手加減したつもりなんだがね。まだまだ強くなるよ。力がみなぎってきた。てやん。そーっと
そうっと、爆発したら大変だからね。錬金術師の体力は水の採取で培われるといっても過言じゃないわ。てやん、てやん。よいしょ。これはいい功績だ。今度火事で使ってみよう。よいしょ。よい。功績があると錬金術で作れるものの幅が一気に増えるんだよね。中身は何だろう。えい、よい。強い力を感じる。神秘の力とは想像以上に強力なもののようだ。これこれ。手袋をつけて採取完了。素手で触っちゃダメだから。敵です。オーラが弱いところがあるな。どうだ、狙えるか。背中任せろ、ソフィー。後ろに。覚悟はできたか。大丈夫ですか。これを食らいなさい。動物の素材は手に入れるのが難しいので、
貴重品と言えるでしょう。避け方で毒のあるなしが分かると聞いたことがあるのだ。あれは嘘だ。何が釣れるかな。